皆さんこんばんは。最近朝ごはんの代わりにお菓子を食べる癖をやめたい元男の子のキカノンです。新年一発から何やってんだろうな。1月の1日に撮ってるんですけども、私盛大に風邪をひいてしまいまして、年越しはダウンしておりました。ということで病み上がり一発目ということで、かなりぶち込んだ性別トークをしていきます。こちら、女風呂に元男の子が入った場合、普通の女性とどんぐらい差があるのです。視聴者さんからその長文の質問がいただいてるんで、さらっと読んでいきます。私もカノンさんと同じ性転換した元男の子です。同じ方なんですよ。カノンさんの過去動画見て女湯入ったと知ってすごく羨ましかったです。私も法律上戸籍は女性に変えたので女湯入ったは問題ないと思うのですが、体の体格差がやっぱり本当の女性と違う気がして不安で入れないです。わかります。カノンさんは実際に女性だけのそういった服を脱ぐような空間に入って何か元男の子と女性の差を感じた部分はありますか、とのことなんですけども、私女湯もしくは女性更衣室に入って感じた体格差は4つあります。主にですね、体つきなんですけども、体格差だから体つきか、ダメだな、もう熱にやられてる。あ、てかね、カメラが強くなってません？最近私もう全て iPhone だけで動画を撮ってたんですよ。そのミニマリスト的なことに憧れて、もう全部私はこれで完結するんだ、これで全部撮れたらかっこいいんじゃない、みたいな、なんかそういう願望がありましてやってたんですけども、なんか年末の動画見てくださった方だったらわかると思うんですけども、なんかちょっとねブスに見えるんですよね。元からとか言うね、バカ野郎。あ、じゃあバカ野郎やばいな、視聴者さんに悪口になっちゃう、黙っとけ。まあそんなこんながありまして、前使ってたカメラに戻しました。どっちがいいか皆さん感想教えてくださいね。え、これ撮れてる？よかった。じゃあ本題に入りますよ。まず4つポイントを話して、私の対策的なことをお話ししますね。じゃあまず1つ目、私たち元男の子は男性的体格をしてるわけですよ。まあ大半の人が、その質感的なものは女性らしくなっていくんですね。女性ホルモンズやったりとか、あとはお銀玉とかポコチンを取ったり、そうすることによって体内の男性ホルモンが弱くなってどんどん変わっていくんですよね、質感が。ですけども、骨格はホルモンで変わらないんですよ。家で言うと枠組みが固定されているので、いくら皮下脂肪を女性ホルモン剤とかでまあつけたとしても枠組みが全てなんですよ。なので、ちょっと厳しいかなみたいな、特に私はもともと野球少年でしたからね、肩幅狭いような元男の子さんはかなり有利だと思いますよ。して2つ目、胸の開き具合、開きパイなんですよね。開きパイってわかります？その離れ乳みたいな、それが元男の子は多いなと思ってて、胸骨ってこう なってますよね。胸骨が普通の女性より多分開いてるっていうか、大きいので面積が、その上にお胸が形成されたとしてもお胸も一緒にこう開いていっちゃうみたいな。なのでみんなブラジャーとかすごい気使ってる人多いですね。補正下着みたいな、私もめっちゃやってますね。それでだいぶマシになるかなと思うんですけども、やってない人は結構もう開いちゃう。なのでより乳にしてください。あ、だめだ、全然面白くない、年明けから滑りまくってんな。次は身長でございます。銭湯って言ったらちょっと偏見なのかもしれないんですけど、私のイメージではちょっと年配な女性の方が多いんですよね。なので私みたいな170センチのヘビー級が行くとちょっと目立つんですよね。ま、街中出ると20代とか10代の方々は比較的160後半とか170の人もバンバンいるんで、別に私も街歩いててもそこまで目立たないんですけども、なんか銭湯行くとやたら目立つんですよね。私的にですけども、元男の子が悪目立ちしないところは東京大江戸温泉かなと思います。次、股間周りの骨格、あ、やばい、今触ったマイクにぶつかっちゃった。股間周りの骨格、やっぱり女性ってその出産があるわけですよ。出産があるってことは骨盤が広いんですよね。で、私はどっちかというと骨盤が気持ちちっちゃい。その私の周りの元男の子さんたちは
ヒップトレーニングみたいのをしてる方がちょこちょこいますね。私全くしてないんですけども、そんな銭湯行かないし、ちょっと苦手なんですよ。体を見られるのもあんまり、いくらこのなんだろうな、街中歩いてて男性だとかバレなくても根底は少しドキドキしてるんですよね。なので別にいいかなと思ってやってないんですけども、骨盤狭い、肩幅あるってなると逆三角形体型になるんですよね。それが一番嫌なんです。だから周りの方々はヒップトレーニングしてお尻に筋肉つけて少しでも幅を広くしたりとか、まあ、あとはちょっと関係ないんですけども、そのスカートをこの横に広がってるタイプのスカートにすることで上半身のごつさをごまかしたりとか。なんかこれ下がってきてない？ここで私から対策を皆さんに提案したいと思います。それはですね、程よくお肉をつけるです。なんかあの昔テレビで見た記憶があるんですけども、その170センチ の、 そのモデルの女性の方が、あの私たちは普通の人よりガリガリになんなきゃダメなんですよみたいな、身長170でお肉ついてたらただのでかい女になっちゃうから、高身長女性は避けた方がいいですよみたいな感じのモデルの人が言ってたの。でもね、私たちはあえて逆を言った方がいいと思うんですよ。骨格が出来上がってるところでガリガリに痩せたって よりごつさが増しちゃうっていうか、顕著に目立つと思うんですよね、悪いところが。私の今の体重がだいたい55とか56を行ったり来たりしてるんですよね。2017の時は49とか51とか、もうそこら辺さまよってて、いろんな友達にちょっと怖いみたいな、ごつくねみたいな、逆にごつい、もう痩せてるのが正義だと思ったんで、じゃなくてちょっとお肉をつけた方がいいのかなって思いました。もう服の選び方とか、なるべくその肩幅とかだったらこの首こうやって詰まったような服はあんまり着ない方がいい、こういう視線をごまかすやつとか、あんまりファッション得くないんですよ。ですが、その肩幅をごまかす服の選び方っていうのはもうベテランなんでね、じゃあこれはダメだ、必殺技だ、起こした時の必殺技だから、そんなむやみに使うもんじゃない指ドリルは。全然違うわ、意味がわからない。Vネックとかもいいし、ここがこうやって幅が狭い服だと肩幅がでかく見えるんです。脇のところがゆったりしてる服だと結構肩幅目立ちにくいと思います。そういうのを選んでから、むしろ華奢な方なんじゃないのみたいなことで結構言って、まあ、お世辞かもしれないですけども言っていたことが増えたんで、それがおすすめです。全然面白くない、また落ちてきた。おすすめです。もしこの動画が良ければ、グッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。Twitter、Instagram、TikTok もやってますので、そちらもお願いします。また次の動画でお会いしましょう。ちょっと面白いアプリが見つかったんで紹介します。これ企業案件じゃないですからね。企業案件をください。私一回もやったことないんだから。誰だってお金欲しいでしょ？いや、誰だって世間の役に立ちたいでしょ。この DPM ってアプリなんですけども、素人でもなんか音楽っぽくなんかできるみたいなアプリなんですよね。ちょっとなんか音楽っぽくなってきたでしょ。ほら、ブーンってで、ここで決めですよ。決めいきますよ。これがすごくない？なんか YouTube の BGM にも使えそうですよね。これかっこよくない？このエンディングで終わりましょうか。はい、今回も見ていただきありがとうございました。こんな感じで2020年もいろいろな動画、なんか消えちゃった、いろんな動画を出していきますので応援をよろしくお願いします。またねー。